飲みたいと思います。緊張してきた。で、これ飲めばみんなと話せると思えば。うますぎる。やっぱオレンジって一番うまいな。4月から社会人。あなたにぴったりじゃないですか。卒業と思いきや新たな環境にステップアップしていくということでね、4月からね、新しい環境、とても緊張すると思いますが、どうかね、気負いせず、そして、張り切りまくることもなく、無理なく健康に4月からお仕事頑張ってください。多分3いいねとかしか来ないんで今のはなかったことにしてください。ほんじゃまか。